ベルスの大関です。今回はレッグエクステンションの使い方について説明したいと思います。レッグエクステンションはこちらの前ももを鍛えるマシンになっています。では使い方を説明します。まず座っていただいて、こちらのレバーを上げると座面が後ろに下がります。で調節していただいて、次にこのバーの位置を調節します。こちらの黄色いボタンでこのマットの位置を調節します。でこちらは足首の上あたりに来るように調節します。こちら上の黄色いボタンでこちらバーの位置を調節して、なるべく足が奥に行くように調節しましょう。こちらで調節が完了して、この横にあるピンを抜いて重さを変えます。この両脇のバーを持ってこのように足の筋肉は体で大きな筋肉になるので、こちらを鍛えることで代謝を上げてダイエットの効果もあります。理想の体を手に入れましょう。